皆さんこんばんは。本日も文化話チャンネルをご視聴いただきありがとうございます。もうすぐ M5 サイズのプロッターが到着する予定なので、このプロッターが届いた時にセットアップするアイテムなどをちょっと準備していこうと思います。よければ最後までご視聴ください。今この M5 サイズのリフィルメモパッドをこのまま持ち歩いて使っているんですけど、そろそろ本体が欲しいなということでブライドルの M5 サイズを購入しました。色とかはまた届いてから紹介しますので、それまでのお楽しみということにしていくんですけれども、基本的に本体が来たら持ち歩く予定でいるので、それに合わせていろいろとセットアップをしていこうと思うんですが、すぐに使い始められるように事前にある程度整えておこうと思います。今回プロッターのオンラインストアで手帳を購入したんですけど、本体しか購入していないので、まだアクセサリーツールとか何も用意してないんですね。なのでちょっと準備をしながら何が必要かチェックしたりとか、あとはリフィルを整えたりとか、今日はプロッターが届いた時にすぐ使えるような準備をしていこうと思います。実際にセットする本体がないので、このクエブルさんでサイズ感とかを確認しながら作っていこうと思います。持ち歩きがメインになる手帳だし、最近地震とか多くて怖いので、無印のそうした防災系のやつを印刷して入れておこうと思います。この枠を切って、まあ、折って持ち歩けるよっていうやつなんですけど、この一つの折り目の部分がちょうど名刺ぐらいのサイズなんですよね。なので M5 にも入るし、まずはこれを用意します。皆さん防災手帳って何か別で持ってたりされますか？私もどんな形で用意したらいいのかなっていろいろと考えていたんですけど、やっぱりとりあえずよく持ち歩くものと一緒になった方がいいですよね。財布はちょっといっぱいだし、この手帳ならいいかなと思ったので、物は試しでとりあえず手帳にセットしてみることにしました。本当はこう地震が来た時にこのセットを持って逃げればとりあえず大丈夫セットみたいなものとかも作りたいんですけど、イメージが浮かばないので形にできなくて、使ってみないと分かんないこともあるだろうし、一旦これでやってみようかなと思います。カットできたので、あとはこっちはなんかちょっとしたサバイバル知識的なことが書いてあって、あとはこれを準備しとけばいいよねみたいなものも書いてあります。こっちは完全に避難の行動方法とか家族との連絡の取り方みたいなのが書いてます。やっぱり171とか使ったことないし、私も避難とかの経験がないのでよくわかんないし、でも 3.11 のような大きな揺れが来ると動揺したりしてパニックになったりすると思うので、この辺は持っておくと安心そうですよね。まあ、この辺とかも動画では見せられないので書いてしまっておこうと思います。今作ったこれはポチ袋に入るサイズ感なので、ポチ袋を穴パンしてこう入れてもいいし、あとはプロッターのこのカードケースのリフィルにも収まるので、これに入れようかな私は。1つ目の用意は終わりました。そしてこの壁子さんをペンホルダーにセットして持ち運ぶわけですよね。でもここが太いから入るかなっていう不安もあるし、一応ミニ5のペンホルダー持ってないのでミニ6のペンホルダーを代わりに、一応入りますね。大丈夫かな。なのでペンホルダーも用意しますか。中は他は紙のリフィルなんですけど、今まではその M5 自分に合うかなっていう実験的な意味合いも兼ねて使っていたので、どうしてもばらけないこのリフィルメモパッドっていうこの状態が良かったんですけど、本体購入したらそこまでばらけないことを重視する必要もないので、いろんなリフィル使えるかなって
って思っています。でまずリフィルを買う前に私が在庫として抱えている小さいノートがあるんですよね。まあだいたいミニ5サイズぐらいなんですよ。なのでこれをリフィルにして使い切っちゃおうかなと思っています。小さくて可愛いんですけど、やっぱり小さすぎて私には使いこなせなかったんですよね。表紙もこう全部違う柄とかで可愛いんですけど、うん、申し訳ないけどうまく使いこなせなかったので解体してリフィルにしちゃいます。もう2年くらい使わずにこのままの状態でいたので、使わないよりも使えるものとして消費しようと思います。うん、このスペースが空くことでまた違うものを用意できたりもしますしね。とりあえずノートの解体が終わりました。表紙は結構いい紙、いろんなこう模様のものとかが入ってたりするので、これはこのまま紙物素材として再利用しようと思います。そしてこっちのメモの部分ですね、今こう結構反りがあるけど、とりあえずアイロンかけて伸ばしてみようかなと思います。表紙もノートの用紙もアイロンかけてちょっと重しを乗せてみました。だいぶ反りが取れたかなと思います。こちらは紙物素材として、そしてこちらはこれから穴パンして M5 のリフィルにしたいと思います。穴パンしたものを閉じてみたんですけど、ちょっとはみ出ますね。この辺は後でカットしようかな。今ちょっと端っこをカットしたんですけど、閉じた時に収まるようになったので他のリフィルも全てカットして用意しておこうと思います。ちょっと今日は時間がないのでこの辺で終わりにするんですけど、とりあえず M5 が来ても大丈夫な準備は整ったので、あとはカードケースのリフィルとゴムバンドとペンホルダー、こちらを用意しておこうと思います。それでは今日はこの辺で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。また次の投稿をお楽しみに。